インド西部の衛星写真に見るカッチ、大湿地画面左上の青い、部分カッチ湿地グジャラート州の地図。北側がカッチ大湿地。西側がカッチ小湿地。固有種であるインドのロバはカッチ湿原で見ることができる。絶滅が危惧されたが、生息数は約4000頭に回復した。カッチ大湿地は、インド北西部グジャラート州から、 パキスタンのシンド州インダス河口に及ぶ広大な遠征の湿地である。カッチ大湿地とカッチ小湿地を合わせた総称としてカッチ湿地と呼ばれている。カッチ大湿地の広さは約2897平方マイルでカッチ湿地全体の広さは1万平方マイルに及ぶ。ラントはヒンディー語で潮沼を意味する。カッチはその場所の地名である。 世界有数の塩砂漠地帯であり白砂漠の異名がある。北側にタール砂漠が広がっている。夏のモンスーン時期には海抜15メートルの平坦な出地が海水で覆われる。この海水が引けると後に塩分が残る。過去には領土問題があったが第二次インパ戦争終了後の1968年にカッチ大湿地の90%がインド領土10%が パキスタン領土で確定している。1819年に湿地北縁を震源域とする MW7.7 から8.2の大地震が発生し、1543人以上の死者を生じた。シベリアからの渡り鳥やフラミンゴの繁殖地で13種のヒバリがいる。オオカミ、キツネ、ジャッカル、ガゼルなどが生息する。 カッチワンの東のカッチ小湿地は野生のアジアのロバ3種が残っていることで知られる。ありがとうございます。